残り時間は1分。おそらく次がラストプレイだ。姫、連携からのトリプルブリザードで決めるよ。でもサインはもう見破られて。お前はこれまで通り好き勝手やればいい。俺たちをなめるな。サインなしでもお前の動きにくらい合わせてやるよ。みんな分かった。みんなで力を合わせて決勝点を奪い取ろうな。行くぞ。そうだ敦也、お前が成長することでこのチームのレベルは一段上がる。服部、次はどっちに来る？わからない。もうサインは出てないんだ。ってことはサインなしの連携プレイってこと？ビッグで渦巻きザハンドじゃ止められない。特訓した新しい必殺技、今出さないでいつ出すの？私は負けない。ダメだ、もう力が。俺たちのブリザードに飲み込まれろ。飲み込まれる？波に逆らうから飲み込まれてしまうのよ。波とは喧嘩するんじゃなくて友達になるの。波と友達に？波よ、私に力を貸して。まだ未完成だけどこの技にかけるしかない。ノリカさん、ノリカ、ノリカ。まあね。